はい、おはようございます。アローズスクリーンのシーサです。さて本日は福岡市博多区にございます司月熊店さんにやってまいりました。第351話でございます。そして早速、今日は抽選番号こちらでした。56番、ミリオンゴッド神々の凱旋が38台導入されております。早く街道日記の中でこの寝台打ちたいなと思っていたところなので、できれば40番以内は来たかったところですけれども、56番、座れるかどうかは入場してから状況を見てということになりますね。それでは審査の街道日記第351話、よろしくお願いいたします。はい、おはようございます。さあやってきました。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。司月熊店さんでの街道日記博多実践でございます。座れるかな。おはようございます。いける、凱旋いける。これ6000枚出てる台か、昨日。よし、行こう。取りました。ミリオンゴッド神々の凱旋を抑えることできましたので、今日はこちらの台、街道日記初実践となります。行きます。さあやってまいりました。今日は司月熊店さんでの351話、朝一寝台のミリオンゴッド神々の凱旋座れましたので、早速勝負していきたいと思います。よろしくお願いいたします。来ましたね、ミリオンゴッドの最新作神々の凱旋街道日記初実践となります。まあゴッドシリーズ打ち慣れてる方はもうすんなり入れる機種ですけれども、まあ、今回はですね、チャンスゾーン、上乗せゾーン、あるいはこの提出柄の中で新しい部分も多々ありますので、まあ、その辺は消化中に迎えられることができれば、いろいろ触れていきたいと思います。しましたね、点滅しましたけれども、今作リプレンはチャンスゾーンの特殊抽選が行われています。 G ストップの、プレミアゴッドですよ、いきなり。いやー、ちょっとリプレイ3連くらいで喜んでる場合じゃなかったですけど、今ここゼロドロイのチャンスです。うわー、すごいな。ちょっと面白い。右の台が FGC からスタートして左の台がプレミアゴッド、すごい当たりに挟まれましたね、朝一。これはどっちだ、自分が撃沈してしまうかもしれないし、自分もその流れに巻き込まれるかもしれないし、なんかこう今回の博多人生波乱が起きそうですね。荒れるやもしれぬ。やばい、当たる気がしないんですけど。もう2400枚ですよ、投資は。ここで行きましたね、アクロポリスの丘、まあ、モデスタですけど、もうすぐ1200ゲーム行きますからね。
まあ、ここから先はどこで当たってもという感じではあります。ただ投手を止めるためにはやっぱり当てるしかありませんので、まだ早く当たってほしいですね。アクロポリスの丘に来て、そして右上がり来たのは来ましたけど、あ、全勝中だったんでしょうね、おそらく。今ゲーム数が1171ゲーム、やばいです。初期投資2450枚です。最初の当たりまでいきます。さあ今回のボットゲームは1セット100ゲーム、セット数が2の延期となってます。なのでゲーム数の上乗せがありません。消化中はいかにセット数を乗せれるか。街道日記で初めての実戦となる神々の凱旋、挨拶代わりのハマり旋回転みたいな感じですかね。さあ残り2ゲーム、何事もなく100ゲーム消化かと思われましたが、1セット目残り2ゲームでメロ呪い。さあここからは G ストップ突入となります。5ゲーム間、 S ドロイならスペシャルゴッドゲーム、7ドロイならプレミアボットもあります。もちろんゲーム数のセット数の上乗せ抽選行われています。もう乗せたいですね。いきましょう。まずは1ゲーム目、1セットでもいいんでここは乗せたい。ボタン、チャンスボタン演出なんかが来るとチャンスですね。4ゲーム目、特にチャンスアップ演出はありません。ラスト、さあここで図柄が一つ消えました。チャンスです。外れ、外れですね。これで終了になります。1セット目、上乗せのチャンスでしたけれども行かせず。さあこれでまずは1セット目の100ゲームを消化です。結局上乗せはなし、324枚。あとはここからの G ゾーン5ゲーム間で2セット目突入があるかどうか見てます。5ゲーム目、いいですね。奇数転売届いてましたから、ここはチャンス。これで2セット目突入となります。危なかった。あれだけハマって単発終了は本当に勘弁と思ってたので、なんとか単発を回避できてよかったです。結構15枚払い出しがあるおかげで獲得枚数的には2セットで663枚、良かったですけどセット数は乗せれませんでした。これで2セット目が終了ですね。現在獲得枚数が666枚、1セット目が324、2セット目が666、まあ、数字はなんか良さそうですけどね。さあ再び G ゾーンです。いきます。5ゲーム目、これで3セット目いきましたね。1000枚は取り返せるかもしれません。3セット目まで来ました。この辺で一発セット数乗せれば1000枚間違いなく獲得できます。さあそして3セット目ポセイドンステージ来ました。これで残りストックが1個以上ということになりますので、このセット4セット目への継続が確定です。よし、半分くらい取り返しますね。これでそして2450枚まではあと800枚というところまで来ました。でもよく続いてくれてるなっていうだけで、本当にセット数1個も乗せれてないですからね。どこまで行ってくれるでしょうか。
でジーンソーでは引き戻せず東芝に追いつくことはできませんでした。ただあと800枚ぐらいなので、もし早めに次の辺りが引けたとするならば、この台で勝利をつかめる可能性はまだ残ってますよね。十分行きましょう。しばらく追いましょう。さあここでリプレイ3連となりました。次の時の D ストップはまだゼロです。4連打のチャンス、リプレイは3連ですけども、ここチャンスですね。さあ行きました。通常時のチャンスと初めての突入となります。3連からリプレイストップ、エンジン中はなんとか突入ありますけど、ここでの当たりがまだ1回もありません。 S ドローいたらいきなり突破ゾーンですからね。行きましょう。まずは1回転目、さあ3ゲーム連続でボタン1ですけど、1個だけですね。鏡はさあ揃わないか。ラスト、かなり薄いところだと思いますけどね。さあ7点でも7点これ確定じゃないんですよね。プレミアゴッドお願いします。Gストップ、いやこれかなりドキドキしますね。だって7点が外れるんですもん。あーダメか。837ゲームというところまで回しましたけど、総投資が今2500枚になりました。ハイドリキ初実戦凱旋、ちょっと見せ場もないままに大きな投資になってしまったの残念ですけど、ちょっとこれはまた次の機会にリベンジさせていただきたいと思います。今日はやめます。いやなんか2500枚のマイナスって久しぶりに出しましたけど、悲しいな。あーもう一勝負と言っても芝の中は混雑してますもんね。でかなりいらっしゃいます。もう一度勝負しましょうか。2500枚そんな大きなマイナスのままやめれないですよね。もしかしたらさらに気分を深める可能性もありますけれども、いきます。引き締め、現在491ゲーム回ってるスーパービンゴネオです。なんとかしたい、もうその気持ちしかありません。なんとかなれ。そういえばアナザーゴッドファーですね、大きなマイナスをこの博多実戦で一度出したときに同じようなことがあったような気がします。ファーですとビンゴを打って結局3000枚ぐらい確か負けてるんですよね。でも勝ったか負けたかなんていうのはまだ早いお話だったと思いますよ。
ってスーパーミンゴネオも面白いですけど、まあ、こういう状況の中で打ってスーパーミンゴネオも面白いですね。ちょっと非常に辛い状況ではありますが、その状況をもう楽しむしかないと思いながら今待ってます。ビンゴチャンスを、 F ドロイを、34ゲームを超える瞬間を。この台だけを考えれば投手はまだ300枚と言えるんですけど、もう総投手は2800枚ですから、早く当てないと本当にやばいことになります。これはちょっとやばい。これ7セグクラッシュ。いやー、来た、チャンスが来た。砂嵐、スーパーミンゴのようで砂嵐といえばですよ。7000クラッシュ、プレミアですよ。来ました。総投手が2800枚、この台で300枚の投手したところ、珍しい画面ですよね。スーパーミンゴのような砂嵐。さあ来ました、第351話。まだまだ勝負は終わっていなかったようですね。こっからですよ、こっから。7セグクラッシュです。いや、実は僕初めて引きましたけど、これスーパービンゴのようのプレミアですね。さあ、それではスーパービンゴのようでの投手は300枚、総投手は2800枚。今日1回目のスーパービンゴネオでの当たりは7セグクラッシュとなりました。参ります。あとはですね、このナビに従って消化していくんですけれども、液晶の左上ビンゴチャンスかける1ってなってますよね。この7セグクラッシュの間はビンゴチャンスをこうやってどんどんストックしていく、そういうゾーンです。ただこれ本当に続くときは続きますからね。数千枚の可能性も十分ある、そういう AP に入りました。これでこそですよね。待ってましたよ、こういう展開を。いや、もう本当に予想を超える当たりですけど、これは結果勝てなくてもこの当たりが引けたことは非常に大きいと思います。まさか、上乗せですよね。はい、これで上乗せですね。びっくりした。終わるパターンじゃないと思いました。これで今2セット上乗せしました。初めて僕もこの7セグクラッシュ消化しているので、ちょっと上乗せのパターンとか終了のパターン、ぜひぜひ見てみたいなと思っている中での上乗せですね。これで7セグクラッシュに入ってから152ゲームですけど、これ再起動まで残り4ゲームと出てしまいました。かなり早いところ、まだビンゴチャンス2個しかストックしてないんですけど、これ再起動したら終わってしまいます。ビンゴチャンスが始まれば7セグクラッシュ終わりです。はいはい、ちょっとハラハラしますけどね。まあ終わるときはああいった感じでカウントダウンが始まって終了という流れになりますね。いやー、福岡実戦は博多実戦、筑紫野実戦、まあその他にもいろいろありますけど、結構土壇場でのプレミアフラグ率結構高いですよね。これが3セット目の上乗せとなります。さあ、まだまだ7セグクラッシュは続きます。すでに848枚獲得ありますから、閉じ込みまではあと2000枚を切ってます。いいですね、本当にこれは逆転できるかもしれません。
間です。まあ、何度もこの終了のピンチは迎えているんですけれども、なんとか回避しながら820ゲームまで消化してきました。ただここはちょっと怖いですね。残り2ゲーム、やばい。ここまで来たら本当に終了のピンチです。さあ残れるか。さあここまでですね、7セククラッシュは822ゲーム、獲得枚数2225枚という結果でした。2800枚の投資分には追いつけなかったですけど、まあでも土壇場で4球出てくれましたよね。あとはこの3つのミンゴチャンスがありますので、その AT でどこまで獲得枚数を増やせるかいきたいと思います。終わってしまったのは残念ですけど、いやもう本当に奇跡的な当たりだったと思います。でももしこの3セットのトリックがファンファン言った時には完全に投資分上回るでしょうからね。もう1個奇跡的な展開に期待しましょう。まずは1個目、33ゲームのスタートです。3セットだけ、合計99ゲームのエントリーでは2800万円届かないですけど、そこから先の継続という可能性はありますからね。継続率のエントリーですから。これで獲得枚数が2300枚を超えましたので、総投資まではあと500枚を切りました。3セットは継続が確定しています。さあこれでストックしたリンゴチャンスは2セット目となります。パーパイエ2セット目、これでストックした3セット分のビンゴチャンス消化になります。カウントダウン7、継続がなければここまで、継続があればまだ追いつくチャンスが残ります。音は消灯せず、ストックした3セットのみで終わってしまいました。いやー、土壇場からの7セククラッシュ上回れるかどうかという、結構面白い展開でしたけどね。結果的には2530枚と、投資分まではあと270枚足りないところで終わってしまいました。これで終了となります。復活がなければ、終了です。終了です。まあでも負けてしまいましたけど、いや良かったです。最後に一つ大きな AT を消化することができて、もう今日はこれを減らさないためにもここで交換したいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、というわけでスーパービンゴネオでの交換枚数はこちらになります。2550枚、総投資が2800枚ですから、マイナス250枚というところ、惜しかったですね。6枚の余りがあるんで2回転最低回せます。ジャグラー行きましょう。余りジャグ、行きます。6枚なんで2回転、よし、増えた。ここでビッグが引けたの。はい、実戦終了でございます。いやー、7セグクラッシュには驚きましたけど、惜しかったですね。結局ミニオンゴッド神々の凱旋で2500枚、そしてスーパービンゴのようで300枚、総投資2800枚まで行きまして、最後は交換枚数2550枚でした。
今回の街道日記博多実践ものすごく自分の中では楽しい一日だったなと思います。ただ今回351話は負けでのスタートとなりましたので、まあ、次の352話、ここからは勝ちを重ねて次の締めにちょっとでも大きなプラスを持っていけたらなと思います。以上、シーサの街道日記第351話でした。はい、 OK です。移動はちょっと無謀だったなって正直思いますけどね。まあ無謀がもたらした結果ですよ。ありがとうございました。 PTube 人気のパチンコパチプロ動画が無料で見られる。スケジュールをチェックして人気ライターの来店情報を受け取ったら番組収録を見に行こう。完全無料、今すぐダウンロード。